はい、こんにちは、レトルトと申します。今回はフラッシュゲーム良い子のお留守番というゲームを、やっていきたいと思います。なんか10時間にも及ぶお留守番を頼まれた良い子は、無事に10時間生き延びることはできるのかっていうゲームらしいですね。生き延びるってことは死ぬ可能性があるってこと、どういうことなんだろう。お留守番しましょう。俺お留守番ね、大好きなことあったな。ある日の昼下がり、良い子がゴロゴロしているとママが姿を現した。ママでかいな。タッキーの血、完全に今からタッキー翼のさライブ行くんでしょ。良い子よ、今日10時間ほどお留守番できるかい。持ち上げてんもん。僕お留守番なんてしたことないよ。だから聞いてるのよ、もう一度チャンスをやろう。お留守番できるかい。チャンスとかあんの？そのチャンス逃したらどうなんの？で、無理っす。無理だよ、10時間も死んじゃうよ。10時間ってことはね、一人でご飯も食わなきゃいけない。そう言うと思ったぜ、チキン野郎。チキンじゃない、お留守番ぐらいできる。よく言った、それでこそ我が息子。チキンって言われるの嫌なんだな。じゃあママはライブで弾けてくるからお留守番よろしくね。やっぱり。なんだこの BGM。 我が息子に光あれ。さあどうなの、ミッションスタート。ママが帰ってくるまで10時間生き延びろ。もう寝てたら終わりだけどね。あ、残り10時間ある。お留守番とはサバイバルだ。弱い者が負けて強い者が勝つ。お腹減ったにょ、おやつの時間が来た。これはママ用意してくれてんじゃないの？どっちだこれ？二択ってこと？我慢。ここでおやつを食べたら負けだと思う。お腹が減ったなら寝て忘れよう。10時間後、良い子は干からびた姿で発見され。ちょっと待って、おやつ食べなくてもご飯の時間とかを用意してくれてんじゃないの、お母さん。ちょっと、やり直しか。まあ、おやつは食べなきゃダメなんだな。ちょっと欲望には身を任せます、僕。お腹が減ったなら、ハッピペスナックを食べよう。ハッピペスナック。すげえ噛みそうなスナック菓子。おいしい！おー、いいね、いいね。かわいいな。良い子は喜びの舞を繰り出した。混乱しそう。あ、2時間も経ったぞ。何かが燃えている匂いがする。煙がもやもや届いている。いきなり危なくなったぞ。大丈夫か、これ。良い子が駆けつけると、ママの部屋が火事になりかけて、これママの寝タバコのせいでしょ、これ。ママが室内でポイ捨てしたタバコだ。室内でポイ捨てってどういうことだよ。大変だ。このままじゃ、火事になるぞ。喜びの舞しかない、これは。良い子は喜びの舞を繰り出した。ははははは、死んだ。8時間後、良い子は灰の姿で発見された。いや、これママのせいでしょ、これ。これもう完全に後でママ後悔するが良いよ。喜びの舞はダメなので、まあもちろんね、良い子なんで、これは消化するしかないね。死ねえ。だいぶ出てんだこれ。かなりのこれ2ウェイ3ウェイになってるパターンだな、これ。消火成功！すごい！残り6時間。一応消防車呼んだ方がよくない？少しは良い子らしくママの部屋の掃除でもしようか。ママポイ捨てするからね。掃除をし始めた良い子。あちこちせっせと掃除すると。引き出しの中に白い粉と注射器を。ママこれ、いかんよこれ、ママ。絶対ダメよこれ。なんだろう、これ注射かな？これはちょっとそっと引き出しに戻しといた方がいいんじゃない？まあでもこれは注入するしかないよね。良い子は注射器を使ってみた。良い子は体がビクンとなり興奮し始め、喜びの舞を繰り出した。喜びの舞したら絶対死ぬからな。痙攣しながら喜びの舞を続けている良い子が発見された。これお医者さんもんでしょこれ。ママとんでもなくね。これは処分するしかないよね。これママが逮捕されちゃうみたいなのもあるし、ママが狂っちゃダメなんで処分しましょう。これはきっと危ないものだ。良い子は白い粉と注射器をゴミ箱にポイした。これゴミ出されてさ、なんか気づかれたら逮捕に行っちゃうんじゃないの。4時間。あ、あと2工程かな。良い子がうごうごしているとチャイムが鳴る。泥棒とか来んじゃない。誰だろう。ドアの穴から鍵穴見ると悪がいる。悪がいるね。
ドア開けろやこら、いるのは分かってんだよ、開けよう。わ、子供をぶん殴る、さすが悪やな、悪格闘タイプ。4時間後、顔が冷たいよい子が発見された。俺全部死んでんじゃん。これはもう死んだふりしましょう。出ちゃダメ、こういうのはね。皆さん、よい子の皆さんはこういう時は出ちゃダメですよ。よい子は死んだふりをした。いいかよく聞け、2時間後にボスを連れてまた来るからな。マジでまた来んの。イルス使っても無駄だぞ。ドアぶっ壊すからな。200万返してないお前が悪いんだぞ。まあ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 、薬に溺れて借金までしてポイ捨てで火をやってタッキー&翼のライブに行っているクソ野郎。大変だ、ママの借金取りだったんだ。プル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 。2時間後にまた来るんだ。どうしようどうしよう。筋トレを開始、喜びの前送りだ。筋トレしてあいつをぶっ倒すみたいなのが多分正規ルートだけど、俺は喜びの前送り出すね。何も喜ぶことないのに喜びの前をする。いや、子供にリンチする人ないでしょこいつら。もうこれは筋トレをしてムッキムキにやって、そのリンチを逆にリンチしてやるんだよ。よし、体を鍛えなきゃ。たった2時間でムキムキに。よい子は腕立てやら腹筋やらいろんな動きで体を鍛えた。いろんな動きしてるな。2時間経過。ほら、さっさとドア開けねえか。うわとんでもないやつ連れてきたな。ブランカみたいな。お前は下がっておれ。ドアを吹っ飛ばしてやつをぶちのめす。お、お、ぶちのめしてくれるらしいな。うわあ、な、いや、そんなつもりは、あの、そうそう。嬉しいよ。日本じゃ俺に喧嘩売る人間はもういないと思っていた。さあ、始めようか。ひえー腰の振りが気持ち悪い。よい子は10時間の留守番に成功した。たった2時間でこのボディどうやって手に入れるんだ。あ、帰ってきた。クソママが帰ってきたぞ。とんでもママが。気持ち悪い気持ち悪い。ヘイヘイヘイセイセイセイ。この腰の振りどう。あ、いや、これどういうことどういうこと。ママだよねこれ。なんかいろんな、なんかいろんな何この音楽、この歌何。ピッポンパンやリフォーリピッポンパン。あ、これ喜びの舞ですよこれ。はい、ということで、短かったですが、良い子のお留守番、俺は見事ね10時間生き延びることができましたよ。皆様ね、良い子がねお留守番する場合っていうのはね大変危険なので、皆さん気をつけてくださいね。こんな悪いやつがね、訪ねてきたり、ママが悪いやつだったりする可能性ありますからね。この音楽こんななんかいい感じのエンディングが流れるようなゲームじゃなかったけどね、どう見たって。はい、ちなみにこれね、よい子のお留守番の続編のよい子のお使いっていうゲームもあるらしいので、ちょっとまた今度やってみたいと思います。ご視聴ありがとうございました。よい子のお留守番でした。レトルトさーん。